それハートそれ。おー、かっこいい。あ、来た来た来た。うわー、すごい迫力、かっこいい。ピース。いい。あ、すいません、それじゃなかったか。デブリが見て、いっぱい出てきたら鳥ちゃんたちもみんな逃げてっちゃった。いってらっしゃいって発車する。こっちですよーって言ってんじゃない？変なネタ？かっこいいでしょうよ。好きなとこに乗っていい感じじゃない？楽しくない。一番ここ特等席。見せて、切符見せて。意地悪なんだけど。もかちゃん、このパフェ引っ張ってくれんだよ。楽しそうだね、もか。
はい、頑張って。お母ちゃんピースは？はい。モカがいなくなった。今度お友達入ってった。イエーイ。切符売り場？はい。ありがとう。あ、これ？木の切符？